こんにちは、西南大硬式野球部の平川です。今回、秋のリーグ戦で盗塁王に輝いた辰巳選手にインタビューしていきたいと思います。それでは行ってみましょう。こんにちは。こんにちは。盗塁王受賞おめでとうございます。ありがとうございます。まあ、今回の秋のリーグ戦では10試合10個の盗塁を決めましたが、出塁した時はどういった意識でいるんですか。試合の状況や相手の配球とかにもよりますけど、はい、やっぱ基本的には配球を盗塁しようという意識で出ています。辰巳選手は大学に入ってからスタートの切り方や走る時のフォーム、トレーニングなどを研究して入部してから 0.2 秒塁間タイムを縮めることができたそうです。それではここで実際に辰巳選手の、スタートとスライディングをお見せしようと思います。どうぞ。スタート切るときに重心が浮かないように意識して、はい、あとはいかに速くトップスピードに乗れるかが大事だと思っているので、自分は 3歩目でトップスピードに乗れるようにいつも心がけてやっています。スライディングのときはなるべくお尻をつけないようにしたら、スピードが減速しないで済むので、滑るというよりかベースに向かってこう突き刺さるイメージというか、ありがとうございました。実際にその辰巳選手の足が速くする、トレーニングっていうのを具体的に教えてもらってもいいでしょうか。はい、下半身の、ハムストリングとお尻を鍛えて、であとは筋肉の瞬発力を高めるためにボックスを使ってジャンプしたりとかメディシンボールを投げたりして、その後に、ダッシュをしています。ちなみにダッシュは1日何本走られてるんですか。1日はだいたい20本から30本。この冬をどう過ごしていく予定ですか。毎日トレーニングと技術練習を含めて、1日10時間以上は毎日やるようにしていきたいと思っています。今後の目標をお願いします。はい、今後は残りのシーズン全部盗塁を取ることと、あと他にも打撃タイトルや、秋のリーグはベスト9を逃したので、次は必ずベスト9を取れるように頑張っていきたいと思います。本日は、ありがとうございました。本日は、辰巳選手にインタビューをしていきましたが、彼は、これからどんどんチームの軸として頑張っていくと思うので、ぜひ、ご注目していてください。また今後は学生コーチやマネージャーについても、インタビュー動画を上げていこうと思うので、そちらもお楽しみにしていてください。それでは次の動画でお会いしましょう。せーの、チェッソー。